一番前の羽吹くんというキャラと真ん中の当地聖火っていう女の子が今回使っていくアスレテース高校で非常に強いキャラクターになっているので、そこの特性を生かしながらいろんな形を作っていくデッキになってますね。大丈夫ですか？すいません。聞こえてましたか？すいません。大丈夫ですか？そうなんか僕の話つまんなかったかなと思って。そんなことないです。真剣に考えすぎてちょっとね。そんなことないっすよ。ありがとうございます本当に。はい。